見せてもらおうか、新しいガンダムの性能とやら。これより仕掛ける。まずは木馬もどきを黙らせる。その上でラプラスの箱の鍵を入手する。アンジェロたちは後方に控えている。はっ、高熱源体急速に近づく。ミサイルか。いえ、この動きはモビルスーツですが、正体不明機は通常の3倍の速度で接近中。なんだと？モビルスーツ隊、射出位置へ。モビルスーツ隊、発進急がせろ。総員、対空戦闘準備。進路クリア、発進どうぞ。自動迎撃システム起動。DD 処理、敵は一機だが油断ならんぞ。了解。敵の目標はネイルアガモだ。船を攻撃させるな。我々は直撃につく。了解。デブの中だぞ。どうしたらまだ起動が。アリーダを退けたというガンダムタイプ、ラプラスの箱へと導く鍵、姿を見せてもらおう。本当に援護しなくてよろしいのですか。大佐が出撃した以上、我々の仕事はない。敵は複数です。せめて援護射撃を。我々はここに控えていれば大佐の邪魔になるだけだ。それより親衛隊として目に焼き付けておけ、大佐の戦いを。はっ。大佐と出るようになってから私はまだ一度も引き金を引いたことがないんだ。一度も。ああ、早く逃げるんだ。アルベルトさん、ここは危険です。あれは死難所だ。赤い彗星だ。勝てるわけがない。2年前、月のグラナダからフォン・ブラウンの試験場へ搬送中の我が社の実験用モビルスーツ MSN-06S がネオジオンに強奪された。追跡に当たった連邦軍の部隊が返り討ちに遭い全滅させられた。その主犯と目されているのがフル・フロンタル、赤い彗星、シャア・アズナブルの再来と言われている男だ。聞いたことがあります。たった一機で2隻のフラッグ級を沈めたシャアの亡霊。シャアは第二次ネオジオン戦争で消息不明になっている。とにかく生地のモビルスーツが戦って勝てる相手ではない。ユニコーンも死難所で採取したデータを元に作られているんだ。早くここから逃げろ。栄養にも背中から撃たれます。情報データ各部に検証。敵は亡霊でも何でもない。モビルスーツ隊にも知らせ。この分からず闇、あんたに言われたかない。言ったろ、我々の仕事はない。本艦各部にて交渉続出。艦長、だいぶ持ちこたえるのが苦しくなってきています。モビルスーツ隊、本艦の援護薄すぎるぞ。同じモビルスーツサイズのマシンだ。出力に2倍、3倍の開きはない。はい。敵機の被弾状況拡大しています。相手もだいぶ苦しくなってきたようですね。攻撃の手を緩めるな。いけるぞ。敵は亡霊でも何でもない。モビルスーツ隊にも知らせ。各機、敵は実体のあるただのマシンだ。浮き足だぞ。手法投入。
佐が追い込まれている。大佐、これ以上は危険です。一旦引いてください。以上攻撃を受けたら艦が持ちません。艦長、危機的状況です。モビルスーツ各機、本艦の直面を優先せよ。被害状況甚大です。艦長、これ以上直撃を受けたら持ちません。攻撃中の敵機聞こえるか。直ちに攻撃を中止せよ。本艦はミネバザビを捕虜にしている。繰り返す。本艦はザビ家の維持、ミネバラオザビを捕虜にしている。ラプラスの箱は引き渡してもらえないようだな。了解した。機関は撃沈する。来るぞ、対空防御。モビルスーツ隊迎撃に当たれ。狙いは奴をこれ以上ネイルアガマに近づけさせるわけにはいかない。各機連携を怠るな。了解。デブリの影に嫌がった。落ち着いて反撃するんだ。下がれ、下がれよ。貴様がいなければこんな嫌な作戦はしないで済むんだ。こんな箱が何だってんだ。みんなこんなくだらないことのためにテロリスト相手に人質なんか取ってさ。落ち着け、イディ少尉。攻撃を拒否せよ。ナリオの中はミネバザビを処刑する。これは脅しではない。直ちに攻撃を拒否せよ。かなり危険な状態じゃないです。ノーム隊長。はい。仲間の犠牲を無駄にするな。お前は隊長。おのれ、なんだ。発進準備完了。強制解除。やっと来たか。デブリが了解しただと。なんだあれは。ビームライフルの威力ではないぞ。しかしこの速射性はかすめただけで。こちらで動きを抑える。隙を見つけて撃ち込め。まだ残っていたか。大佐、敵がまだ残っています。大佐、撃ってしまった。大佐の戦場を怪我してしまった。私に撃たせたな。
ければどうということはない。いけるかもしれない。このまま落とせるかもしれないぞ。もう無理だ。一旦引け。やらなきゃ、やらなきゃいけないんだ。このままじゃダメだ。オードリぞ、ついてこれるか。見える。おお、また敵となるか、ガンダム。お前を倒さないと、オードリーが。これより目標を合流ポイントまで誘い込む。了解。オードリーのためにも、こいつは手はず通りだ。目標は順調に移動している。準備はできています。正確だ。当たれ、当たれ。今だ、やれ。踏み込みすぎるな。後ろだ。四枚バネ。木馬もどきはガランシェール隊に任せておけばいい。我々はユニコーンに仕掛けて NTD の発動を促す。遠慮はするな。落とす気でかからないとガンダムには勝てんぞ。はっ、親衛隊、梅雨払いをさせていただきます。ユニコーンは木馬もどきに向かっています。木馬もどきに合流されると面倒だ。ガンダムを孤立させて徹底的に追い込む。はっ。メールアドラ、確認していて。敵が接近している。メールアドラ、ラプラスのモビル。大佐、ラプラスにいた連邦のモビルスーツ隊が木馬もどきに接近中です。申し訳ありません。敵がそちらに。弾は落とすまでだ。ガンダムの動きを思ったより早く、ラプラスを考えたら見たときに、アラを後ろに出しようと分かりましたよ。あの乗りの作用の体、あまりに進むマリーダを、一般のことに入っているでしょう。善意が感じられない。馬鹿にして、今さらそんな態度が通用するものかよ。
狙ってます。ラクレスに戻れ。今のお前は体が動いていない。ラプラスに隠れて体勢を立て直せ。わかりました。来た。バルカンだ。威嚇でいい。撃て。お前は私の希望託したぞ、バナージ。やったな。ガンダム、ガンダムになってくれた。手はず通りだ。所詮は素人、シミュレーションで予測した通りに動いてくれる。このまま挟み込むぞ。コックピット以外は潰しても誘い込まれた。アンジェ、逃げろ。奴は普通じゃない。離れろ化け物め。アンジェ、推進剤があるうちに軌道を離れろ。申し訳ありません。大佐、離脱してください。あなたがこんなことで。あんただけは落とす。バナージか、聞こえているならやめろ。このままではお互い大気圏で燃え尽きることになる。指南銃、レーザー通信ロスト。瓦礫に紛れて判別できない。ガンダムは？サイコモニターは健在です。こちらを追えば捕捉できる。直ちに転身、軌道変更。重力の井戸に引きずり込まれる前に2機を回収する。俺の操縦でですか？アイキアシスト候補だ。ラスト、なんとかなる。ギルボア、タイムアップだ。この状態では木馬もどきに侵入することができん。しかし、これを逃したら。作戦中止だ。ギルボア隊はフロンタル隊の救援に当たる。ランデブーの計算に急げ。ユニコーンを回収する。無理です。落下速度が速すぎます。とても間に合いません。クセロ、このままでは重力に引き…よせ、バナージ。外さない。バナージ、
家族を頼む。キルボアさん。